今回の高橋ファイルは、ポータブル電源修理依頼22台目到着しました。取っ手が×。この持つところがガタガタ。ソーラー充電 NG。ソーラーからの入力ができないようですね。イオンあり。イオンはファンだと思われます。ちょっとイオンの電源入れてみましょう。これですね。それでは早速見ていきます。イオンがするファンはどっちだろうね。ここでちょっと電源入れてみます。こっち側でした。これで基板を外していきます。ファン外れました。このファンを注文するか同じのあれば、同じのないよね。注文しましょう。取っ手部分の修理やっていきます。こちらも割れてます。落としたか何かしたのかな。一度接着剤くっつけた跡がありますね。かなりの穴になってます。結構力がかかるところだから。超音波カッターでくっつけてみます。うちのユリアが超音波の音に反応してます。
こんな感じで出来上がりました。大丈夫ですね。あとはソーラーパネルからの充電ができない。ソーラーパネルから充電ができないというのは、この基板の後ろ側ですね。焼けてます。こいつ壊れてます。ついでにこれも色変色してんですけど、この IC って調べても出てこないやつじゃなかったかな。運よくこれだけで治ればいいですね。また種類違うかもしれないので、品番だけ確認しときましょう。なんとかの 045CT。これは逆だね。TOM3576 の IC。3045CT。ダイオードが端から端でダブルで成り立ってるやつですね。こっちは余計わかんなくなった。外していきます。外れました。あれちょうど当たる。
これで組み付けてみます。ファンがまだ到着しません。これでパネル電源挿します。これで今、ここには 30V 入力してます。これで充電かけてみます。充電入りました。いい感じですね。はい、これで抜きます。あと不安待ちか。このまま不安ここに入れて接着剤つけらんねえかな。うまくできるかもしれないね。ファン到着しました。つけていきます。これでスイッチを入れて風の向きを確認します。こっちから吸い込んで、こっちのファンは出してます。OK ですね。充電の確認します。はい、充電入ってます。ファンも動いてます。交流 101V。周波数 50Hz。USB 出力 5V。全部でこれ4個あります。今回は以上です。